今ね、LVS 切開式全額リフトの手術の途中です。今、皮膚切除と筋肉の処理が終わりました。どこまで剥離するのかをお見せしたいと思います。皮膚切除は 12mm ですね。前頭筋は眉毛の上までしっかり処理してます。眉毛は少し動くような仕上がりになります。あとはこの鼻根筋とコルゲーターですね。で鼻根筋は、ね、ここまで処理してます。鼻根のこの横に出るシワ嫌ですよね。アンチエイジングの点滴ですので、そこも処理してます。指を入れてみますと、ここまで剥がしてます。鼻根筋を処理するために、この鼻根の鼻の上のとこまで剥がしてますね。あとは、この方は眉毛をしっかり上げる方ですので、眉毛の下まで剥離しています。眉毛をあまり上げたくない方は眉毛の下までは剥離しないこともあります。筋肉の動きを完全に残したい方はですね、皮下剥離で筋肉を完全に残してリフトアップすることも可能です。